真っ黒い煙を上げて自動車が燃えています。昨日午後、鈴鹿市住吉町にある車の解体などを行うヤードで、通行人の男性から炎と煙が見えると消防に通報がありました。消防車10台が出て消火にあたり、発生からおよそ15時間経った今朝5時過ぎになってようやく消し止められました。ヤードには解体中の車やタイヤが多くあり、消火に時間がかかったということですが、けが人はありませんでした。現場は鈴鹿サーキットから北西に 1.5 キロほどの工場や倉庫が立ち並ぶ地域で、警察と消防が火事の原因を調べています。